ペン、ペケペケペケペン。ペン、ペケペケペケペン。ピヨーン。新年明けまして、おめでとうございます。というわけで2018年になりました。トロロ TV もね、もう2018年を超えまして、今年はいろいろね、超えて2018年ですけども、ね、まあ、2017年頑張ってうちらもね、いろいろやってきました。まあ2017年のことを思い出すとね、あの何が一番受けたって、旭川のあのカムイカタンの動画がえらい伸びたっていう一番ね、一番それかいっていう受けどこがねびっくりしましたね。そうね、うん、あれは伸びたね、夏だったし、うん、まあちょうどいいあれだったかな、ね、うん、まあ映るとは思わなかったんですけどね、うん、僕、うん、そうですね、まあこれからもああいう感じで、まあ他のね、いろんなこう北海道の魅力とかね、うんうん、あとすすきの魅力を伝えながら、そうですね、まあ僕らもいろいろ面白いことをしながらね、うん、やっていこうと思います。そして今年はやっぱりメインでね、あの、うん、春ぐらいでね、あのまたっていうか、僕はまたなんですけど、アクルちゃんと初めて、はい、はい、ニコ生超会議に行ってこようかと思っているので、いはい、そちらの方もね、お楽しみにしてください。はい、それから、はい、うちらの一大イベントというか、はい、のもう一つありまして、はい、一大じゃないじゃないかっていうツッコミは言ってないんじゃないですよ。はい、ですね、今年の、はい、1月、もう今月ですね、はい、今月の28日、はい、最終日曜日からですね、はい、毎月毎月最終日曜日にうちらがニコニコ生放送でラジオします。イエーイ。いや、ドキドキですね。生でこうね、1時間喋る、本当に、はい、まあ、このコーナー作って、一応あのね、メールの方とかも、はいはい、お便りもらいながら、はい、こうなんか視聴者の声をね、うん、取り入れながら、うん、まあこういうコーナーやってくださいとか、こういうのどうですかとかね、うん、いろんな声がありながらの自分たちのコーナーをね、いろんな面白いコーナーを紹介してやっていこうかなと、うん、まあ、あの皆さんからのお便りもね、やっぱり重要なので、うん、そこら辺も待ちながら、そうですね、うん、作り上げていこうかなと思ってます。もうメールボックスに関しては僕らも、はい、実はもう作ってありますね、はい、もうまだ公表はしてないけどそう、ね、多分、この動画が上がった次の週ぐらいからもうそろそろちょっとずつ上げていかなきゃいけないかなと思うので、そこら辺を考えながら、ちょっとうちらも仕込みを、まあ、そうですね、まあ、なんなら去年から来てもよかったんじゃないかな本当に始まるけど、まあまあまあ、うん、まあまあね、去年、うん、忙しかった、忙しかったね、師走を速攻で走ってたんで僕ら結構忙しかったね、なかなかですね、うん、まあまあ動画でね、いろいろ上がってると思いますけども、はいはい、2018年からもっとね、森崎さんもね、いろんな企画がありますんで、森崎さんね、森崎さんね、ちょっと噛んでたけど盛りだくさんのいろんな企画があると思うんでね、はい、はい、230プロジェクトもね、はい、あるので、なんかいろんなお店紹介して、ね、そうですね、はい、ちょっとこれから僕ら札幌にフォーカスをかなり当てて活動もしてきますんで、うん、こちらの方もね、皆さん一緒に楽しんで見ていただければ嬉しいなと、はい、うん、思いますよ。そうですね、はい、僕的にはもう一回旭川も行きたいなっていうのもあるんですけど、あ、もちろん行きましょう、それは全然、はい、そういうところも行きながら、はい、まあ、札幌を中心に、はい、いろんなところをね、紹介したりとか、うん、ね、探索したりとか、いろいろなことをやりながらね、はい、楽しんでいこうかなと思っております。はい、はい、まあ、実際にね、町会議とか行ってね、いろんな人に会うこともできるかもしれないし、うんうん、まあ、向こうに東京にね、行った際には東京の YouTuber の方とかね、うん、会えるかもしれないので、うん、はい、そちらの方もお楽しみにしていただけると嬉しいかなと思います。イエス、そんな感じですね。はい、あと何がありましたっけ。ないです。残念ですか。とりあえずは、はい、僕らの、はい、今後に期待を押しておいてもよろしいんじゃないかなと、はい、そうですね、思いますんで、はい、これからバンバンまた新たな活動をしてきますんで、はい、そうですね、よろしくお願いいたします、はい、ということで、はい、ライブ配信もね、結構やってるので、はい、そうですね、いろんな方面でね、うん、はい、プラスそちらの方もね、YouTube 動画に合わせてまた見ていただけると嬉しいかなと思います。はい、はい、それでは皆様、今年もよろしくお願いいたします。お願いします。